この巣場。メルはまだ目を覚まさないのか。もう3日も経つが。ええ、飛来神でしたか。あの魔道具に吸われて枯渇した魔力がまだ回復していないようです。心配だな。なあ、アクアの魔力を分けて元気になったりしないのか。難しいわね。精霊の魔力って自然由来のエネルギーなの。自然の魔力が集まって生まれた存在が精霊。あまりに魔力が高まると暴走しちゃうのも、そういった理由からなのよ。そういえばメルにも何度かそういうことがあったよな。今回も時間が経てば元気になるってことか。そうね。そのうちもう一度魔力が集まるようになるだろうから。でも失った魔力が大きい分、今までより時間がかかるかも。今は待つしかなさそうだな。それより目下考えなくてはならないのはやはりあの連中のことだ。ダニエルとチャーリーか。みんなにも一応教えておいた方が良さそうだな。カクカクシカジカ。厄介だな。あのトロールたちが生きていただけでも驚くが、まさか強力になって戻ってくるとは。いやいや、それよりもメルの力を吸って女の姿になるとかどういうことだ。魔道具を改良した副作用かもしれんな。私の知らぬ間にそんなことになっていたとは。力になれずすまなかった。メルさん、大丈夫かな。まだ眠っている。アクアの話だと魔力が戻れば自然と目を覚ますと言っていたが。メルの心配もいいけど、これからのことも大事よ。うかうかしてたら、また前みたいに町を破壊されかねないもの。あのトロールたちよね。ダニエルにチャーリー。あの人たちが前に大暴れした時、各地の作物にも深刻な被害が出たの。またあんなことになったら。許さないぞ。食い物を粗末にするやつはミーアがお仕置きしてやるんだ。アクセルハーツはしばらく公演中止。あいつらシエロとリアにご就寝だったからな。なるべく他の冒険者と一緒にいるように。出しただけでおかんが。トールハンマー以上の力を持ってるとしたら、さらに警戒を強めないと。待って待って、そんなすごい力を持ってる奴らなら警戒って言っても私たちだけじゃ限界があるわよ。もちろんオートにはダスティネスキから報告を送っている。救援も要請しているが、すぐにというわけにはいかないかもしれない。あのあ、ユンユンいたんですか。ずっといたわよ。あのカズマさん、
もしよかったら、メルちゃんが目を覚ますまで、私がそばにいてもいいですか？助かるよ、ユンユン。またあいつらが戻ってこないとも限らないしな。頼んだぞ。任せてください。いいなあ、ズーマー！ああ、ちくしょう！俺の家が！ああ！畑も燃えて！ああ！なんてひどいこと！いかがですか、ダニエル様、私の新しい力。ハハハハハ、笑いが止まりませんね、チャーリー。トールハンマー以上の力ではありませんか。力よし、忠誠心よし、見た目よし、完璧です。見た目は関係ないと思いますが、精一杯働きますので、そちらでふんぞり返っていてください。あなたこそ部下の鏡。次回以降の給料を楽しみにしておいてください。いや、あなたに給料を支払う機会もあと何度あるか。二人揃って魔王軍に再雇用される日も遠くはなさそうです。おお、今再び魔王様に未払い金を請求する絶好の機会が訪れたわけですね。さあチャーリー、破壊の限りを尽くしなさい。そしてもう一度あの町へ、具体的にはリアの元へ。はい、あの町へ。具体的にはシエロの元へ。レッツアクセル！このそば